ありますか？たこ焼きがすっきゃねんこのティンさん、秋田県行った。いっぱい思い出ある。おお、秋田県のどこに行った？そうね、ダットさん、秋田県はきりたんぽですね。そうです。食べたことある？ダインさん、いらっしゃいませ。こんばんは。はい、皆さん正解です。標準語のとてもやすごくを表す関西弁はめっちゃめっちゃですね。簡単です。あ、めっちゃ美味しい。めっちゃ美味しい。めっちゃ長い。めっちゃ長い。めっちゃ長い。日本語めっちゃ上手だね。すごい。とてもすごくという意味です。ダットさん、店長は秋田県です。お、秋田県出身の人なのかな？とてもすごくの大阪弁はめっちゃでした。では次です。次は3択問題に挑戦してみましょうか。ちょっと聞いてくださいね。しんどいわしんどいわの意味は何でしょうか。1番疲れた、2番泣きたい、3番嬉しい。しんどいわの意味、1番疲れた、2番泣きたい、3番嬉しいです。わかる人いますか？コメントに書いてください。タインアキラさん1、シージャップ SKV さん1。簡単かな？おお、数のね。はいはいはい。なるほどね。さっきちょうど下で両親が今度カズノに旅行に行くって話してたところでしたお、結構皆さん正解してますね。じゃあ答えを言いましょう。しんどいわの答えは1番の疲れたでした。昨日徹夜したから会社行くのしんどいわ。めっちゃしんどそうやけど大丈夫？しんどそうやけど大丈夫？これは疲れたという意味でした。1番の疲れたが正解です。皆さん結構当たってるね。ティンさん2番？フエンさんこんばんは。いらっしゃいませいらっしゃいませ。はーい。これ今やってるページは JLPT のページですが、皆さん会話の勉強してますか皆さん会話の勉強は進んでいますか？お家で過ごす時間、家で過ごす時間が増えた今、とっても勉強するのにいい時ですよ。今勉強しといた方がいいよ今ね、ちょっと会話コースのお知らせしますね。稲妻では日本人の先生 100% 日本人の先生と一緒に会話の勉強ができるサービスを行ってます。知ってる人もいますね。先生はさっきも言いました 100% 日本人です。あとは全部の授業をスカイプで行います。通訳の先生はベトナム人なので、もし
日本語でわからないことがあったら授業中いつでも質問して OK です。もし興味がある人は稲妻のページにチャットを送ってみてください。以上お知らせでしたはい、じゃあ次また大阪弁クイズに戻ります。じゃあちょっと聞いてください。しゃあない、しゃあない、しゃあないの意味は何でしょうか。また3択です。1番仕方ない、2番忘れた、3番気持ちいいです。1番仕方ない、2番忘れた、3番気持ちいいです。わかる人はコメントに書いてください。簡単かな？チェウトキさん 99% 日本人ですか？そうかもね1% 宇宙人かなファムニャイさん先生になりたい。あ、先生になりたい？日本語の先生になりたいですか？クロックキエンさん、秋田県は綺麗な女の子で夢だね。有名ね。99.9% 日本人そうかな。 0.1% は何人でしょうか。はい、あ、皆さん素晴らしい。大阪弁得意ね。しゃあないの答えは1番の仕方ないでした。また1番だったね。仕方がない時以外にも慰める時にしゃあないという言葉を使う時もあるそうです。